とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はね、ちょっといろいろと改良しました。コメントもらってね、このウィザーのアーマー、ここを、雷フォーカスだったのよ。稲妻フォーカスか。あれを、マルチロールに変えました。で、マルチロールにすることによって、ダイナモをね、使いやすくなったので、まあ、これは、これでありなのかなと、思います。で、冬の指先よ。持ってた冬の指先の、ダイナモレベル3がついてる黄金装備、実は持ってた。全然気づいてなかった。なので、これをね、今日は、使います。まさかのやつだったね。で、エンチャントがこれなのよ。微妙だな。エンチャントが微妙。でもまあ、冬の指先に、ダイナモがついてるってことが、結構レアだと思うので、使っていきます。エンチャントは、連鎖反応は、苦痛の矢には適用されないので、重力だね。重力、ぐっとこう、集めてくれるんで、当てやすくなるので、まあ、ありでしょう。で、こっち。ロールチャージ。ロールしたところで、ダメだよね。ロールしてチャージショットが3秒間使えても、さらにロールしてダイナモを貯めないとダメージが出せないので、ロールチャージはダイナモと相性が悪い。ショックウェーブ。ショックウェーブもあんま強くないんだよね。で、ここ。テンポセフとアーティファクトチャージ、ボーナスショット。あるけども、ボーナスショットは適用されない。苦痛の矢にね。で、アーティファクトチャージも、まあ、チャージ攻撃ができるようになったとしても、なんかちょっといまいちな気がするのよね。ちょっと貯めるだけなんで、別にいいかなと思うんで、テンポセフト。敵の攻撃速度を、移動速度か。を奪った方が、多分やりやすくなると思うので、これでいきます。テンポセフト、ショックウェーブ、重力。マルチショットが欲しかったなぁ。まあいいや。とりあえず、古代狩りに行きます。では行きましょうか。おっと、嫌な奴がおるね。チェスト25のシークレットに、まあ悪くはないかな。で、この、ウィザーアーマーが、クールダウンついてないよね。クールダウン。まあ、ついてなくても、靴の矢は6秒のクールダウンだから、6秒ならいいでしょう。おそらく大丈夫。まあ、普通に行きましょう。おお、やっぱりね、ウィザーアーマーはね、この硬さがね、いいんだよね。めちゃめちゃ硬い。あ、そうか、ちょっと待って。ウィザーアーマーじゃダメだ。今気づいたわ。ダメダメ。ウィザーアーマーは、クールダウンがついてないから、弓の方に、そうだわ。クールダウンショットとか入れてないと、回せないんだ。そうか。じゃあこれ、冬の指先を運用するにあたっては、これは無理だな。雲の防具じゃないとダメなんだ。なるほど。これはちょっとまた、目標ができたな。目標ができた。まあ、欲しいやつはね、いっぱい出てくるね。まあ、もう、完全なね、完璧なやつがあればいいけど、まあ、なかなか出ないから、まあ、まだまだ、やっていかないといけませんね。よし、使っていけるけど、あ、ここら辺で使っていいんじゃない？いけ！ちょっと待って。そうか。使ってなかった。はいはいはい。これやり方をちょっとしっかりと、やっていかないと、意味ないな。あ、嘘！喋ってたら、いつの間にか、そんなのがあるなんて、ずるいぞ！お前。もうそんな不意打ちみたいなことしやがって。いや、気づかない俺が悪い。よしよしよし。まだここら辺はダイナモを使っていかなくても全然いいね。やっぱこのね、トゥルースシーカー、もう超お気に入り。めちゃくちゃお気に入りです、これ。
さあそろそろ襲撃が来るかな。はい、来た来た来た。まあまあ襲撃をやりながらこのね、ドロールを貯めていきましょう。ダイナモを。あねえ、あ出てくるか。でもまあまあクリーパー出てきたところでこの装備だったら一撃でね倒していけるんで、どこだ、こっち、いや違う、どっかに逃げたな。いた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 、お前、よっしゃ。あれまだいるの。あいたいたいた、オッケーオッケー。まあまあとりあえず最初のここには洞窟はなさそうだね。お、いや洞窟あったぞ、あったあった、外れかい。おっと無敵だ、無敵ちゃんが来たか。まあ、今まではね、走り回りながら、カバンでね、ガシガシやらなきゃいけなかったけども、お、ダイナモも今17と18、溜まってる。これ一発でしょ。冬の指先、3発出るんで、間違いなく一発でしょ。いったれ。そこか。いけ、おっしゃー、おっしゃー、雑魚も余裕。うわー、すっげえ、一撃だよ、あの無敵を。さすがだな。また無敵だ。また無敵か。まあまあまあ、ダイナモ8か。まあまあ、これぐらいあれば、いけんじゃない。出てくる頃には11まで上がってるでしょう。いけ、おっしゃ、いけたいけた。あ、でも、雑魚がちょっと、2体残ってる。いいね。よっしゃー、これほんとすごい。こんな装備があったなんて。もうなさそうだね。クリアです。いやー素晴らしい、素晴らしいね。さあそれではクリアしたからお店を見てみましょう。何が来てるかな、楽しみだ。ノーマル品か、全部いりませんね。でも、このノーマル品のやつでも、いいのがついてれば、これ弓とか採用かなとちょっと思う。うん。このアーティファクトチャージとか、いいよね。まあ、これは、よろしくないけども、うん。次。お、ラストラフ。衝撃波か。まあ悪くはない。でも下がね、一番右が微妙かな。旋風とゾンビ特攻はいりませんね。はい。じゃあ次。出ないな。出ないね。そうか。いまいちだね。はい。次。またいまいちだ。ダメだね。うん。ダメだね。あ、俺、ちなみにね、金、40個まで、補充してます。うん、80個はさすがに、使わないかな。はい。まあ、今回こんな感じでした。出てきた黄金装備も見てみよう。クレイモア。弱体化3。あ、悪くないね。で、下、エンチャントがね、良くない。輝き3つで。輝きはね、体験には向いてないから、いりません。ブロードソード、なんだ、もう衝撃波か。でし、あ、吸血があるね。吸血、追い打ち、爆発。あ、悪くないかもしれん。うん。これ追い打ちじゃなくて、チェーンを入れるっていうのもありだよね。追い打ちじゃなくて、チェーンっていうのも。うん。まあ、無難なのは追い打ちでしょう。吸血、追い打ち、爆発かな。で、衝撃波か。衝撃波がそこまで向いてないんだよな。振りが大きいやつにはそんなに向いてない。今俺が装備してるブロードソード何だったっけ？吸血、追い打ち、クリティカル、凶暴化。ああ。こっちの方が断然いいね。こっちは、使うことはないかな。まあ、売らずに一応、取っときましょう。はい。
じゃあ今日は、これ。冬の指先。実は、袋の中に入ってたっていうやつです。ダイナモレベル3が黄金スキルでついてました。で、エンチャントがね、微妙。微妙です。まあ、重力はギリオッケーだとしても、ショックウェーブとテンポセフト、まあいらない。うん、ダメージは普通の矢だけでいけるから、ショックウェーブなんていらないもんね。で、テンポセフトも、もうなんだろう。素早さ奪う前に倒しちゃうから、意味がないんだよね、あんまり。なので必要ない。これ、理想スキルなんだろうね。ダイナモ、マルチショット、無限か。その三つは、まあ、絶対なセットかな。まあ、それ、プラスアルファで、もう一つ、何かがつけばいいか。まあ、とりあえずその三つがくれば、ほぼ最強だと思うんで、これ、黄金スキル、黄金武器じゃなくって、ノーマルでも、全然あり得るね。いいと思う。まあ、とりあえずね、また、やっていくので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴、ありがとうございました。ダイナモー！